土を焼いて作る笛で鳩の形をしたイタリア生まれの楽器オカリナの演奏会が今日鶴木町の県立白山青年の家で開かれました。これは鶴木町にある縄文時代中期の集落跡の遺跡で土を焼いて作った笛のかけらが出土したことのある縄文船岡山遺跡で昨日から始まった縄文船岡祭りの一環として開かれたものです。演奏会には鶴木町や野々市町の小学4年生から6年生100人余りが集まりました。オカリナを演奏したのは自分でオカリナを作っている金沢市の上村明さんです。上村さんは漆を塗った自慢のオカリナでエーデルワイスなどを演奏しました。鑑賞に訪れた子どもたちはオカリナの音を聞くのが初めてで耳を澄まして聞き入っていました。また上村さんからオカリナを借りてキラキラ星など身近な音楽を 5,6 人で合奏して楽しんでいました。上村さんは縄文時代から親しまれてきた土笛は形は変わり時代を経ても心に響く音色には通じるものがあり当時に思いを馳せてもらいたいと話していました。